ついに来ましたね、今日。はい。おはよう。おはようございます。ついに恐怖だな。恐怖なんですか？やっぱ怖くなってきちゃった。実際全然怖くなかったけど、昨日までは。はい、初めてですね。なんか身の回りの人が整形するの初めてです。整形？はい、整形じゃないっつっとるんだよ、お前。整形じゃなかったでしたっけ？アンチエイジングだって。眼検下垂って、保険もいるっつっとったよ。じゃあ俺も別に整形じゃないでしょ。また言ってんの？いや、なんか何度言うんだって。大きくくくったら整形かなと思って。違う、打つと思う。なんかアンチエイジング、それは綺麗に言ってるだけかなっていう。ちょ、食べてんじゃねえぞお前。整形じゃないっつってんだろ。違うんですね、アンチエイジング。だけどお前、だってこれたるみは病気らしいんだ。病気の治療だから保険も効くらしいんだよ。俺は違う、効かんけど。あ、効かないんですか？俺はね、そこまでひどくないから。あ、だったら整形じゃないですか。お前を突き落とすの踏んだから。整形じゃねえっつったよ、ね、アンチエイジング。それ俺も聞いたもん、だって医者に。それ整形はいいっすわ俺はって言ってた。あ、はい、いや、アンチエイジングですよって。そうなんですねって思っても。保険も効くやつだからねって。あ、お医者さんもいい風に思わせるようにカタカナ言葉使ってるんじゃないですか。じゃあそれでいいや。お前がいちいち俺を掘り起こして、なんでお前墓穴掘り起こして、お前俺の心を、お前こんなボロボロの体の俺の心ちょっとずつ違うから教えてあげなきゃいけないだろう。だってそれをそのままにしとく。バカにはしてないですけど、うん、整形ですよね。じゃあお前いい加減にしとけよお前。バカにはしてないけど、整形は別にバカにしてないです。あ、そういうこと、ね、でも整形って嫌じゃん、なんか。偏見じゃないですかね、それも。偏見じゃないですか、お前が偏見だよ、俺に対して。お前整形しろよ、お前も一緒に。じゃあ、いや、私は今のところ大丈夫です。なんで、どっか直したいとかない？そんなに自己満なんだお前。いや、違います。お前どこも直したくないみたいな。リスクちょっとあるじゃないですか。切るな、ちょっと怖いな。失明する可能性あるって書いてあったんだよな。なんで、なんかそれぐらいだったら、まあ、まだとりあえずはなんか大嫌いっていうわけでもないけど。自分の顔？はい。気持ち悪いよお前。いやでも社長も言ってたじゃないですか。好きだよ今の顔が好きだって。そうそう、まあ、本当にあの二重とかにはできるけど、二重に死んでくださいって言ったんだな。あ、まあ、マジでそのたるみだけ取るだけだ。はい、まあ、視聴者の人でちょっとわからないと簡単に説明すると、眼瞼下垂ってネットで検索すると出てくるんですけど、はい、結局たるみが出ることで、俺こうシワすごいじゃん、ちょっと今目つぶれんけど、何って言ったらこうやってやったらもう目が開かないよって。わかる？ここの力抜いたら、はい、でこれだシワが、まあ何、なんかボトックスかな、なんかこの筋肉を緩める薬みたいなのがあるんだって。へー、注射 でそれでシワとか取るんだって。俺はそれをなんかやってもらおうかなと思ったら、はい、筋肉を緩める薬だもんね、はい、そしたらもう目が開かんくなるよって。それは何って言ったら、そう、俺はね、はい、もうだってここで上げてる、だって右側だけはシワが多いじゃん。で特に右側がやっぱたるむんだって、はい、でこれ取れるらしいよ。だって普通の人は注射だけでも改善されるんですか？まあそういう人も多いんじゃない？人によっては、そういう人も多いんじゃない、うん、でこういう小じわとか取れるんだろ。どれぐらい変わるかよな、はい、でもだいぶ上がるらしいよこれ。でなんか奥舞台みたいな感じだ俺で。このシワはなくなるって言ったかな、まあ、減るって言ったな、全部はなくならんけど減るって言ったな。で確かにこうやってやって、ああ、それだけでも変わるんで、やっぱちょっと変わるんじゃないですか。キリってなるでしょ、はい、キリってなるって言ったよ。めちゃくちゃキリッとするって言ったよ。いいんですか、キリッとなって。キリッとなるのはいいよ、二重になるの嫌だ。ああ、そういうことですね。なんか可愛くなるじゃん。二重ですか？なんかそのプイッチプイみたいな感じになるじゃん。プイみたいな感じになるじゃん。でなんかね、建設業の社長ってそのちょっといかつい感じが俺はね、はい、ちょい悪親父じゃないけどさ、はい、ちょい、まあ、悪っぽいっていうかなんかね。着いた。頑張ってくるわ。とりあえずな。はい、まあどういう動画になるかわからんけど、はい、視聴者の皆さん。この顔で会うのは今日が最後ですね。あ、そうだな、はい、マジや。グッバイ。
アップデートグッバイアップデートそうだな、はい、それって言われりゃそうだな。なんかお前整形アピールだな。この顔のまんまならアンチエイジングなんだから。ああ。お前美容液塗ったら整形って言う。はい、今夜ですけど、今日術後の、経過観察にちょっと社長の家に伺いました。ちょっとインターホンをしてみたいと思います。お疲れ様です。なんか変なものをちょっと何だろう。お疲れ様です。ちょっと経過観察に伺いました。何しようどうだ。こんな夜に。夜って8時でしょ。帰る。もう8時ですよ。寂しい。寂しいもん俺本当。なんか不安になってきたもん。めちゃくちゃ心が弱ってるじゃないですか。寂しいもん。いつもの社長じゃないですね。だって失敗したんじゃないこれ。そうなんですか。いやマジで本当に思うわ。やばいんですか。やばいって見せたよ。もっとひどくなってきてるし。おマジでちょっとそれお前。失礼いたします。人生終わったかもしれない俺。やばいですか。マジで本当にちょっと見せてください。あ見せてください。いや見せない。もう動画にできんぞこれ。これ絶対ミスだろ。二重になっちゃってめっちゃ腫れてるとかじゃなくて、はい、俺そんな二重はあんまねきつく死んでくださいよって言ったんだわ。そのこうある程度縮めながら奥舞台みたいになるかもしれんけど、これ絶対二人で今日言うの忘れたんだわ。聞いたか、はい、言うの。あ聞きました。打ち合わせなしで始まったみたいな。そう始まっちゃったもんね。これ絶対ミスだぞ、はい、女の子だったら絶対二人にするじゃん。おねえやんマジでやばくね。いやでもなんか術後の顔っていう感じで多分そっからそれはわかる。回復してくると思いますけど。じゃあわかる。春が引いたら普通になるのはわかるんだけど、はい、パッチリ二重になっちゃうでしょこれ。いや大丈夫なんじゃないですか。可愛いなんかお前なんかミッキーみたいになっちゃうでしょ。やばくね。ミッキー。いや不安になってきたなんかもう。建設会社の社長マジ聞こえてそう。やばくね。結構前のいたずら顔好きだったんだけどさ。すげえ凹んでいいだろ。本当に凹んでいいだろマジで。いやねえわ。本当に嫌だ俺もう本当に。ああ助けてくれ。時間戻してくれよ動画みたいに。マジ強いわ俺。マジでもう死にたい。やばいですそれ。ずっと一人を家にいるんだよ。もう人生初だもん、ねね。ずっともう6時間も一人で家でお前ビデオばっか見とったらお前辛いだろ。何見てたんですか。あ？なんかなんかなんかハッピーなやつ見たらいいんじゃないですか。ハッピーなやつなんかねえじゃん。みんな悲しいじゃん。悲しいのに最後ハッピーになるから面白いでしょ。だっていやなんかもうお笑いとか、うん、お笑いとかも好きじゃねえんだよな。マジで失敗だぞこれ。もうどうするも一曲動画あげるもうなんかな最後まで撮ってからそうですね。なんかパワーアップしていく社長をお届けしますか。一曲あげちゃうかもこれバズりそうだよな。でもそうですね完全に整形失敗でしょ。その顔でバズりますね。あ顔面整形失敗。うん、この顔でお前バブラちゃう。おい。はい。何でも言ったんじゃねえぞ。その顔で怒るのなんか面白いですね。お前むちゃくちゃ言ったんだ俺の。何でお前気づいた心よお前さ塩かけてくるの。ごめんなさい。いや私は。慰めに来たんじゃねえよお前。さっき電話で俺へこんだと思うんで。そうですね。まあでもよく見たら、うん、おねえですね。お前それは言い過ぎでしょお前。ちゃぐちゃいったんな。でもおねえだよな確実に。そうですね。じゃ確実に失敗の可能性あるよなこれ。44年間で一番へこんでるかもしれない俺マジで。一旦もう自分の顔見るのやめたいんですか。ん鏡とかも全部なんか見えないようにして、うん、1週間2週間ぐらいはもうこうやって大丈夫それとかって言えない。違う違う、あの鏡の世界をなくすというか。だけどお前土日でお前今度月曜日でお前はい強い休みとってるけど一応はい結局バッシュだ。あそこで一旦どうなるかですね。だからもう、ね、可愛い顔になっちゃう。まあそれも新しくていいんじゃないですか。飲食店でもやるかもう塗り替え道場を買って塗り替え食堂に変えるか
マジでそれもいいんじゃないですか。それもいい、ふざけんじゃねえよ、俺の人生返せ。それも人生です。は、はい、あちょっと、まあ、一回ちょっとこれ公開しようか。じゃそうですね、じゃあ、 来期でそのマッチングと、はい、まあ、本当にね、もう本当にお値打ちに業界震撼させたりで、はい、で、まあ、YouTube からね、そうやってお客さんが集まるとか建設会社が集まる、本当に千何百社も登録してくれてる、外壁塗装と求人マッチングがね、はい、で求人マッチングも、まあ、今あの有料プランって言ってもそれはねお金かかってないから人をただで全部集めたでしょ企業がね、はい、なんで本当に安くはできると思いますので力貸してね、で登録者が増えていこうや、今度視聴者も一般の人も見るようになるじゃん、はい、そうなったら勝ちだよな、はい、できるだけ広告宣伝は使ってあの人を集めるとやっぱ金額上げていかなくなっちゃうから、まあ、そこの協力だけよろしくお願いします。お願いいたします。お願いします。お願いします。本当にお願いします。助けてください。僕を助けてください。バシルだったかもしれない。本当にないつものあの、うん、この顔だもんね。フルマックスふざけ社長がいないですね。それいないでしょ。こんなバシルだったかもしれないのかな。いろいろな、まあ、経過これからもちょっとちょくちょく観察していきたいと思います。ちょっと遊びに来てな、寂しい。土日でも、もう休みだろ、明日。そうですね、遊びに来てな、寂しい。ちょっと休みの日は動画回そうぜ。いや じゃあまた1週間後ぐらい。またね。OK です。じゃあありがとうございました、撮影。まあ、もうちょっと打てる。あ、ちょっともう今日帰ります。お疲れ様でした。もうちょっと俺や、いや、ちょっと今日用事あるので。用事ねえな、ごめんなさい。明日休みだか。じゃあ、マジで俺よ、もうちょっとだけ、もう30分ぐらい。いや、もうちょっと時間も遅いんで。いや、遅いね、もう8時だって。いや、8時だ。飯家帰っても作らんから、おいしい、食べてけ。私ちょっと今あの減量中なんで夜食べてないんで。